世界の歴史について考えたとき、どうしてもイギリスの歴史の比重は重くなる。それは、かのモンゴル帝国をも上回る人類史上最大の帝国を築き上げ、現代社会における各国が、こぞってイギリスの制度を模倣したことにあるだろう。そのようなイギリス史において、大王の称号で呼ばれる人物がいる。それが今回の主役であるアルフレッド大王だ。大英帝国の歴史は、ユリウス、カエサルがブリテン島に足を踏み入れた時から始まる。これは二次大戦時の英国首相チャーチルの言葉だが、文字による歴史が始まったのは確かにブリテン島がローマに飲み込まれた時だと言える。ブリテン島にも当然それ以前から人は住んでいたが、ストーンヘッジのような遺跡は残っていても、文字による歴史などは残っていなかったのだ。ユリウス、カエサルがブリテン島に上陸した時、ガリア人がその地を支配していた。ローマ人たちは徐々にブリテン島に侵攻していき、ハドリアヌス帝の時代にはハドリアヌス長城を建設し、この長城が後にイングランドとスコットランドを分けることになる。ローマ人は、支配地に退役軍人を送り、そこに町を建設して、現地人と同化する文化を持っていた。ガリア人は徐々にローマ人と同化し、ローマ人の一部となっていく。しかし、西暦375年のゲルマン人の大移動によって、ブリテン島の歴史は一転した。押し寄せてきたゲルマン人に対し、ローマ帝国皇帝ホノリウスは、己の身を守ることだけを考え、ローマ軍をブリテン島から撤退させたのだ。詳しくは、ホノリウス、を見てね。ブリテン島に残されたガリア人も、ゲルマン人の侵攻に対抗したが、迫り来るゲルマン民族系アングロ人とサクソン人には抗しきれず、西へ西へと追い詰められ、ブリテン島の西方の山岳地帯であるウェールズや、隣のアイルランド島に逃げ延びていくしかなかった。ブリテン島の大部分は、アングロサクソン族の土地を意味するイングランド、と呼ばれるようになる。一方ハドリアヌス長城よりも北側には、ゲルマン系スコット人が侵攻しており、こちらはスコットランドと呼ばれ、西方の山岳地帯は、かつてガリア人と呼ばれたケルト人が住み、異邦人を表すウェールズと呼ばれるようになる。やがてアングロ族とサクソン族は相争うようになり、数えきれぬほどの小国が乱立した後、イングランドには7つの王国ができた。アングロ族の国であるノーザンブリア、マーシア、イーストアングリア、サクソン族のエセックス、サセックス、ウェセックス、ジュート族のケント。この時代は、ヘクターキー、あるいは、アングロサクソン七王国時代、と呼ばれ、ゲルマン人同士が争う時代となった。激しい争いの末、サクソン族の建てたウェセックス王国が覇権を握り、西暦829年、ウェセックス王エグバードの時代にイングランドは統一されることになった。詳しくは、ヘクターキー、を見てね。しかしその瞬間、北方よりデイン人が来襲してきた。彼らはゲルマン人の一派と見られていて、入江の民を意味する、バイキングとも呼ばれており、北海沿岸を荒らしていた。この頃にはすでに、アイルランド島のダブリンやマン島を本拠に、たびたびイングランドに略奪に来るようになっており、西暦845年には、カロリング朝フランク王国の首都パリを襲撃し、とてつもない金額の平和金をせしめていた。アルフレッド大王が生まれたのは、その4年後の西暦849年のことである。主役来たアルフレッドは、ウェセックス王だったエデルールフと、オズブルカの五男として生まれた。王位継承とはほど遠かったんだね。エデルールフはさっき出てきたエグバートの息子で、アルフレッドはエグバートの孫にあたる。アングロサクソン年代記という書物によれば、アルフレッドは幼少期にローマに渡り、ローマ教皇レオ4世から洗礼を受けたとされる。これが4歳の頃の話だとされ、6歳の時には、母オズブルカが亡くなってしまう。西暦856年、アルフレッドが7歳の時に、父エデルールフが兄のエデルバルドによって退位させられるという事件が起こる。この頃のイングランドでは、後継者選びに関して明確なルールなどはなかったようで、王位継承について内紛が起こることがよくあったそうだ。
結局領土の東側を父であるエゼルウルフが、西側を兄のエゼルバルドが継ぐという形で、この問題は一応の決着を見せた。これを受けてエゼルウルフは、自分の死後、子供たちが領土争いなどをしないように、領土分割についてあらかじめ決めておいたという。西暦858年、父のエゼルウルフが亡くなる。これによってエゼルウルフの領地は、エゼルバルド、エゼルベルド、エゼルレッドによって分割相続されることになった。どうやら兄のエゼルバルドはこの2年後に、もう一人の兄であるエゼルベルドもその5年後に亡くなっているようだ。結局生き残った4番目の子供であるエゼルレッドがウェセックスの王位を継ぎ、アルフレッドは16歳の時にセカンダリウスという特殊な称号が与えられていて、おそらくエゼルレッドを助ける役割を持たされたのではないかと思う。そしてその隙をついたかのように、西暦875年、デインジンが来襲した。エゼルレッド王は自ら軍を率いてデインジンとの戦いに臨んだ。一進一退の攻防を繰り広げる中で、871年、エゼルレッド王はアッシュダウンの戦いでデインジンに勝利することに成功した。しかしこの時に負った傷が原因で、同年中にエゼルレッド王は亡くなってしまう。気がつけば、エゼルウルフ王の子供は、上から順に4人亡くなっており、エゼルレッド王の子供たちはいずれも幼少。アルフレッドはウェセックス王位を継ぐこととなった。アルフレッドがウェセックス王位に就いた時、すでにノーザンブリア王国、イーストアングリア王国はデインジンの支配下に入ってしまっていた。さらにウェセックスの半分ほども支配されており、イングランドの半分ほどがデインジンの支配下にある状態でもあった。アルフレッドは、娘のエゼルフレダをマーシア王国に嫁がせることで同盟を結び、不足している兵力を補うべく農民を徴兵して各地に砦を建設、デインジンに対抗した。デインジンとの戦いは熾烈を極めた。デインジンは海上戦が強いだけではなく、騎馬を利用した陸上戦術にも長けており、さらには神出鬼没、どこに現れるかわからなかった。戦ってもすぐに撤退するヒットアンドアウェイ戦法を取る上に、海上からの補給もあるため、次第に自利品になっていく。厄介だね。陸上戦では拉致が開かない。そう考えたアルフレッドは、デインジンに対し、海上戦を挑む。バイキング相手に海上戦を挑むのかい？通常では考えられないことを成し遂げるのが大人物だ。日本とイギリスには共通していることがあって、それは共にユーラシア大陸の極東と極西に位置し、海上戦さえ強ければ、大陸からの侵攻を防げるということだ。先ほども触れたように、大英帝国は世界史上最大の帝国を築いた。陸続きで最大なのはモンゴル帝国であったが、大英帝国は海にまたがった最大帝国だ。大英帝国がそこまで強大になったのは、超強力な海軍力を持ったがゆえである。アルフレッド大王には、英国海軍の父、という呼び名もある。イギリス史上初めて、アルフレッド大王は強力な海軍を組織した人物なのだ。西暦876年、スオニッチの海戦において、アルフレッドは、120隻のデイン船を沈めるという快挙を成し遂げた。英国海軍の初勝利と言えるかもしれない。アルフレッドは、その後も海上封鎖という形でデインジンの補給を断ったが、878年、デインジンはアルフレッドのいたチップナムを強襲した。この奇襲により形勢は逆転、アルフレッドはアセルニー砦に撤退することになり、878年中には、ウェセックス以外が、デインジンによって支配されるという事態にまで陥ってしまう。しかしアルフレッドはそこから盛り返し、エディントンの戦いでデインジンを破り、ウェセックスを完全に取り戻すと、デインジンとの間にウェドモアの和議を結び、イングランド内にデインジンが住むためのデインローという地域を確保し、デインジンのオーグスランはカトリックに改宗、さらにアルフレッドの養子となることが決められた。この条約以降、小競り合いなどありつつも比較的平和な時代が続いたが、885年にデインジンはケント王国を襲撃、これにより再び戦乱が始まった。アルフレッドは艦隊をイーストアングリアに派遣し、デインジンとの戦いに勝利するも、帰還の際に攻撃を受けて敗北。
翌886年には、ロンドンに進軍し、アルフレッドは、ロンドンをデイン人の支配下から取り戻すことに成功した。この戦いは、ウェセックスに覇権をもたらした戦いであったとも言える。エグバートの時代、ウェセックスはイングランドを統一したが、どちらかといえば、地方分権的な連合王国のような形であった。マーシア王国やイーストアングリア王国は依然力を握っている状態だったが、デイン人の襲来によってそれが大きく変わる。結局自力でデイン人を撃退できたのは、アルフレッド率いるウェセックス王国だけであり、これによってウェセックス王国は領地権利証書を発行する権利を得た。なんだいそれは。文字通り土地の所有を認める証書のことで、ウェセックス王家が認めれば土地の領有ができるが、認めなければ土地の所有はできないことになる。この発行権によってウェセックス王国の権限は非常に強力になり、アルフレッドはいつしかアルフレッド・ザ・グレートと呼ばれるようになった。その他、アルフレッドが行った改革は多い。例えば法律の編纂だ。ヘクターキーの時代において、マーシア王だったオファは慣習法をまとめたと言われる。アルフレッドはオファの法を踏襲しながら独自の法も導入し、法典として編纂した。法の整備というのは、国家運営の基礎とも言える。また、アルフレッドは統治方法にも改革を加えた。いつの頃からか、イングランド各地にはシャイアと呼ばれる行政単位が存在し、エアルダーマンと呼ばれる人間たちがそれを管理していた。アルフレッドは各地のシャイアに王の代官を派遣し、王権の強化を図ったのだ。このように軍事、内政面で大活躍したアルフレッド大王だが、英語の他にもラテン語が自由に使いこなせたようで、数々の文芸作品も残している。さらに教育にも力を入れたことが知られており、宮廷学校を設立し、王族や貴族に教育を施した。ロンドン陥落以降もたびたびデイン人の侵攻を受けたが、アルフレッド大王はことごとくそれらを跳ね返し、非常に安定した政権を維持した。文武両道、という言葉があるが、アルフレッド大王ほどこの言葉がぴったりの人物もなかなかいないだろう。アルフレッドは、正式にはイギリス王でもイングランド王でもないが、歴代イギリス君主の中でも特に人気が高く、いくつかの逸話が残っている。最も有名なのが、ザ・ケーキ・レジェンド、と言われるもので、デイン人にチップナムを強襲されて逃げていたアルフレッド大王が、一夜の宿を農家に求めた時の話。相手が王だと知らない農夫から、かまどで焼いているケーキの見張りを命じられたアルフレッドは、疲れてまどろんでしまった。その間にケーキは焦げてしまい、アルフレッドは農家のおかみさんにこっぴどく怒られてしまったという。微笑ましいエピソードだね。実際には創作らしいけどな。でも、アルフレッド大王がイギリス人にいかに愛されているかがわかるエピソードだと思う。アルフレッド大王がイギリス史に与えた影響は大きい。彼がいなければ、戦国時代のような時代が再びやってきていたかもしれないし。そうなれば、現在の形のようなイギリスは、存在さえしていなかったことだろう。軍事、内政、文化、すべてにおいて一流で、大王の称号がふさわしい人物は、英国史の中でも、アルフレッドぐらいのものであろう。我々が英国の歴史を知ることができるのは、実はアルフレッドが編纂を命じたアングロサクソン年代記があるからでもある。このように功績大きいアルフレッド大王であるが、その最後はよくわかっておらず、西暦900年頃に亡くなり、ウィンチェスター大聖堂に安置されたという。その後のイギリスについては、教科書よりもちょっと詳しいイギリス史を見てくれると嬉しい。といったところで今回の動画は終了だ。チャンネル登録して、次の動画も見てくれよな。チャンネル登録していってね。